ソン、くしゃみを止める方法ってあるの？結論、加トちゃんペ。くしゃみは鼻の中の三叉神経という神経が刺激されて反射が起こるものです。鼻の中の異物を出そうとするから起きる。三叉神経は名前の通り3つに分かれる。鼻の中以外に口と鼻の間にも神経が走っている。だから鼻の中の刺激より先に加トちゃんペで口と鼻の間を刺激するとくしゃみの反射が起きなくなる。会議で鼻がムズムズした時とかやってみて。ただ問題は加トちゃんペを知らない世代が増えている。皆さんは加トちゃんペを知っていますか？ここにもご質問があればコメントくれたら